から、というか、地元に帰ったんですよ。はいはい、言ってました、ね。で、地元で、私、アイドルショップとか見るのがもともとすごい好きで、うん、地元で発見したんです。はい。もともと自分がこう、モーニング娘。さんとかすごく好きだった時代に行ってた時に、うんうんうん、AKB もそれあるよなと。うんうんうん。よくあります、ね。あわよくば、自分のあるんじゃないかと。あるんじゃないかとね。で、なんか人いっぱい来てたから、はい。バレちゃいけないと。帽子も深々かぶって、はい。まあ、マフラーもして行きましたよ。顔も見えずにね。行ったら、うん、AKB の名前出しの前すっげえ人たかってんの。人気なんですか？そう、このゆきりんかわいい。あ、このゆいちゃんかわいい。言われてたよ。あ、やばいっすか？綺麗になったってね。男の子言ってた。で、梅田さんすごい探したの、どこあるかな。梅田さんね、うん。AKB 一番上からこうメンバー揃ってます。うん、一番下にあったの。はい、一番下にあって、はいはい、2枚写真あったの。うん。すっごい嬉しかったから買ってきちゃった。はい、あ、買ってきちゃったかわいい。あのね、今ね、生写真ね、財布の中に入ってる。見る見る見る。ちょっと見たいですよね。いいよいいよいいよ。いいよあるんだ、入れてるんだ。うん、いるいる。お気に入りました、その写真は。うん。自分っていうのはなんだけど、可愛いなと思った。ああ、でもそれだったらいいですよね。なんかちょっと変な写真とかで嫌ですけどね。見て見て見て。私可愛くない？私可愛くない？いや、梅田さんやっぱ可愛いですよ。いや、可愛い。これいつなんですか？それ選挙の時のスピーチの時の多分私と、ディーバの時の生写真一個あって、ちょっと嬉しいから、うん、ちょっと買っちゃった。ディーバの方が可愛い。ほんと？ありがとう。綺麗ですね、やっぱり。いや、でもなんかそういう自分が昔行ってたアイドルショップに自分が並ぶっていうのはいいですね。高まった、すごく。なんかさ、番号書いてさ、こう、うん、あの、レジのとこに買うじゃない、はいはい、で、わざと帽子とかやっぱ取ってみるじゃないやっぱり。気づかれた、気づかれた時の。矛盾生じすぎて意味わかんないですけど。いや、今まで隠したけど、やっぱ最後ら辺全然気づかれないから、途中まで男の子といっぱいいるのに。で、気づいてくれねえなと思って、最後ら辺ぐらいちょっと気づかれたいなと思って買わましたけど、はい、おじさんも、こちらですねって言って、はいって変わったのに全然気づいてくんねえしな。え、すっぴんだったからとかじゃなくて。いや、ちゃんと化粧してたわよ。悲しい、それもやだ。それはね、いいエピソードが出てこなくてごめんなさいね。いや、全然ですよ。どんな手にあるかなと思ってね。すごいですね、うん、買っちゃうんです、ね、そう、買いました。すごい。それは、え、まあ、お正月に。そう、お正月、1月3日です、私の誕生日の日。新年早々ね、誕生日に買った。新年早々買いましたよ。